こんにちは。今日は飛行機の機長と副操縦士のあまり知られていない興味深いルールについてお話ししましょう。実は飛行機の機長と副操縦士はフライト前に同じ食事をとることが禁じられているんです。その理由は何かというと、2人が同時に食中毒にかかるリスクを避けるためなんです。考えてみればこれは非常に合理的な措置ですよね。もしも2人が同じ食事をとって食中毒になった場合、飛行機を安全に運航することができなくなってしまいます。このルールにより乗客の安全がさらに確保されるわけです。さらに航空会社によっては機長と副操縦士の睡眠時間もずらして管理することで、常にどちらかが最高のコンディションで操縦できるようにしているところもあります。飛行機の運航にはこんなにも細かな安全対策が取られているんです。あなたはこの事実についてどう思いますか？コメントで教えてください。次回の動画でまたお会いしましょう。